Good morning. I am Motoya. Today is Sunday, and it is the day of our local annual Tanabata festival. But it is raining again. It is best to stay home on days like this. But I want to show everyone a Japanese festival. I couldn't decide, but I chose to go. Well, I'm heading out now.ラブの一つ。はい、200円ですね。はい、お待ちください。はい。すいません。はい。はい、
よし、頑張ります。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 
はい、本日の夕食が完成しました。鶏肉とピーマンのケチャップ炒めです。玄米にはしそふりかけをふりかけています。小松菜としいたけと豆腐の味噌汁です。では、いただきます。はい、ごちそうさまでした。美味しかったです。はい、というわけでシャワー浴びてきました。今日の夏祭りは雨で心身ともに疲れましたけども、その後の神社の散歩と帰ってからの夕食の自炊を食べて、だいぶ心身ともに回復できたと思います。この動画がいいと思ってくださった方は、高評価、チャンネル登録、ハイプをよろしくお願いします。そして私のメンバーシップでは動画の裏話やオフショット、今後のコラボレーション予定なども皆さんと共有しておりますので、気になった方は下の説明欄をご覧ください。最後までご視聴ありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。